104歳なのだ。104年間、一日も休まず考え続けた人が、今日世界から消えたのだ。フランスの思想家、エドガー・モランなのだ。104歳ずんだもん。聞いたことない名前なんだけど、そんなに有名な人なのかしら。なんで日本の私たちが知る必要があるのよ。いい質問なのだ。実は日本の学校の授業、企業の研修、心理学の世界までもがモランの思想に動かされているのだ。知識を分断するなという怒りが100年前から現在まで波紋を広げ続けているのだ。1921年、パリの裕福なユダヤ人家庭に生まれた。幼い頃から本に囲まれ、あらゆる学問を貪欲に読破した。その後、共産主義に傾倒し、第二次大戦ではレジスタンスに参加。モランというニックネームは抵抗活動の中で名乗った名前なのだ。共産主義者だったってことは革命を夢見てたってことかしら。でも104年も生きてたらその夢は打ち砕かれたわけ。その通りなのだ。1959年、モランは衝撃的な本を出版したのだ。自己批判という著作。その中で自分はスターリンの恐怖支配に気づかなかった。共産党の幹部だったのに盲目だったと告白したのだ。自分の間違いを認めるの？こんなこと政治家も知識人も絶対にしないわよ。それってすごい勇気じゃない。この自己批判がモランの人生を変えたのだ。共産主義の幻想から解放され、より自由な思考へ。それはもし異なる分野の知識を組み合わせたら真実が見えるのではないかという問いへつながるのだ。モランが最も怒り続けたのは知識の分断なのだ。経済学者は経済だけ、生物学者は生命だけ、歴史家は歴史だけを研究する。でも人間の人生はこんなに単純ではないのだ。ああ、わかるわ。例えばガソリン価格の上昇は経済学だけじゃ説明できなくて、地政学も環境問題も心理学も関わってくるってことね。その通りなのだ。モランが40年かけて書いた方法論という6巻の大著の中で、彼はこう書いたのだ。人間をもっと知ろうとすればするほど人間は理解できなくなる。なぜなら学問の分断が人間を断片化し、生きた肌感覚を奪うからと。へえ、でもさ、そんなこと言ったら専門知識が意味なくなっちゃわない？医者は医学だけじゃなく心理学も学べってこと？鋭い指摘なのだ。モランは専門知識は必要と言っている。ただしその専門知識を社会、歴史、倫理、環境という文脈の中で再び統合せよと。知識人とは分野の盗賊であり続けよと彼は自分を表現したのだ。知識の盗賊、かっこいいわの。つまり得られた専門知識を他の領域に盗み込んで新しい視点を作るってわけ。実は日本でもこのモランの思想が静かに浸透しているのだ。企業研修でデザイン思考、複雑系思考という言葉が流行っているのがその証拠。経営学者がアートを学び、科学者が文学を読む。モランの遺言が形を変えて実現しているのだ。あれ、でも今日のニュースで聞いたけど、日本の学校は相変わらず教科ごとに分かれてて、受験勉強も英語だけ、数学だけじゃない。モランの思想は本当に浸透してるのかしら。いい質問なのだ。実はこの矛盾こそが強的な課題なのだ。知識の分断を拒絶しようという理想と実際の教育現場の現実が今も衝突し続けているのだ。さらに言えば AI 時代の今、モランの警告がより一層重要になっているのだ。 AI は効率的に分断された知識を処理する。でも人間にしかできない統合的思考、倫理的判断、複雑系の中での決断ができる人材が日本でも世界でも不足しているのだ。つまりモランが言いたかったのは、昔の話じゃなくてこれからの時代にますます必要になる能力ってことね。文系と理系を分ける入試制度も実は人間の可能性を狭めてるってことかしら。その通りなのだ。モランは言ったのだ。人間をもっと知ろうとするなら、経済学だけでなく詩も読め、生物学だけでなく歴史も学べ、そして
そのすべてを統合する視点を持つのだ、と、104年間、この怒りを貫き通した人物が、今日世界から消えたのだ。でも、その思想は、私たちの中に生き続けるのだ。今日のニュースを聞いて、最初は、エドガー、モランって何？と思ったかもしれません。でも実は、あなたが学校で、総合学習の時間で複数の教科を横断するのも、企業がデザイン思考を導入するのも、すべてモランのアイデアの延長線上なのだ。でもさ、もう一つ聞いてみたいのよ。モランは、知識を統合しろって言ったけど、現実にはそれって難しくない？だって人間一人の人生だって有限だし、全部学ぶなんて時間的に不可能じゃない。その通りなのだ。モランも全てを真似でとは言わなかったのだ。言ったのは自分の専門領域の周辺に常に好奇心を持て、隣の分野を除く他の領域の言葉を借りて自分の問題を再構成するということなのだ。104年の人生はその横断的な眼差しをどう磨くか、それだけへの執着だったのだ。つまりね、100% の知識は持ってなくても、複数の分野の言葉で物事を考える力があれば、それは知識の盗賊になれるってわけか。わかったわ。モランって本当に面白い人だったんだ。メタンは本当にいいところに気づいたのだ。モランの最大の功績は完全性の追求ではなく、複数の視点を持つ勇気を教えたことなのだ。そしてそれは AI 時代の人間の最後の砦かもしれないのだ。海外ニュースを日本の生活で読み解くずんだもん海外ニュースなのだ。エドガー・モランの死を生やしつつ、知識とは何か、どう学ぶべきかという最古の問いが今この瞬間も問い直されているのだ。明日はこのモランの思想が現代の教育改革にどう影響しているかを日本の高等教育の現場から徹底解説するのだ。チャンネル登録で明日の動画を見逃さないでほしいのだ。海外ニュースを日本の生活で読み解くずんだもん海外ニュースなのだ。また明日なのだ。